早くも前が4頭から5頭広がった。ホワイトストーンは相変わらず内打ち、そしてその外を回りましたがメジロライアンが上がってくる。400の標識を通過、第4コーナーカーブ、おさいちジョージ、そしてオグリキャップ、オグリキャップが先頭に並んできた。中をついてメジロアルダン、ホワイトストーンは打ち、ホワイトストーンは打ち、先段4頭アルダンがちょっと下がるか。メジロライアンが外から来た、ライアンが来た、200を切ってオグリキャップ、オグリキャップ、さあ頑張るぞオグリキャップ、おさいちジョージ、ホワイトストーン、そしてメジロライアン、オグリだオグリだ、オグリキャップ、オグリキャップ優勝、ゴールイン、オグリキャップです。ファンの夢をここで実現したオグリキャップ、最後の最後を飾りました。堂々の優勝であります、オグリキャップです。さあ後続学からウィニングチケットが今現在3番手まで上がってきている。メジロカーナーのわずか先頭、リコヘルで、そしてウィニング3番手、そしてレガシーの手がちょっと動いている。東海帝王赤い帽子も来ていると、残り200m で切りました。シンボリクリスエース馬なりで上がってきている、シンボリクリスエース馬なりで上がってきている。3、4コーナーの中間地点、さあ先頭はリンカーン、そしてぴったりと12番のシンボリクリスエース、残り 400m、 さあ中山の直線は 310m、 リンカーン先頭、シンボリクリスエース、シンボリクリスエースが先頭だった。シンボリクリスエース全能ルールで来ている。さあ残り200を切った、先頭はシンボリクリスエース、シンボリクリスエース、リンカーン全能ロブロイ3番手、さあシンボリクリスエース先頭、シンボリクリスエース先頭、そしてリンカーン粘る、リンカーン粘る、シンボリクリスエース先頭、シンボリクリスエース先頭、シンボリクリスエース1着、そして2着にリンカーン、引退の花道、見事グランプリ連覇で飾りました、シンボリクリスエース。しかしこのレースは審議の青いランプが灯っています。勝ち時計が2分30秒5、あの大優作の破られそうにないレコードを更新しました、シンボリクリスエースです。インパクトは今後方4番手まで上がっている。ディープは現在後方4番手、残り600のハロンポールを既にアドヤハイアメインは通過しています。ダイワメジャーが早めに行った、名将サムソン、デルタブルース、さあポップロックも早めに行った、外の方からはスーッと上がってきた赤い帽子、ディープインパクト、さあディープインパクトがここで翼を広げるか、ディープが今翼を広げた、外目をついて上がってくる、名将サムソンをあっという間に4つ並びした、ディープインパクト先頭、ディープインパクト先頭、このまま一気に押し切るか。13番のダイワスカーレット、ダイワスカーレットが現在依然として一馬身のリードを取っている。さあ名将サムソン、あるいは浅草キングス、こういったところが一気に押し寄せてきた、あるいはフローテーション、そしてスクリーンヒーロー松井田ゴッホが外目をついて上がってきている。さあ4コーナーのカーブに差し掛かった、内田千歳、さあしごいてしごいて安藤克美、ダイワスカーレット先頭だ、ダイワスカーレット先頭、そして早めスクリーンヒーロー2番手に上がってきた、さらに外目をついて、あるいは14番のアドバイアモナーク、そして EV 帽子アルダスラインか、先頭はダイワスカーレットだ、ダイワスカーレット先頭だ、そしてスクリーンヒーロー外からなんとアドバイ
37年ぶりに牝馬の有馬記念制覇、ダイワースカーレット安藤克実。さあぐーっと16頭が凝縮してきました。残り600を通過して3、4コーナー中間、先頭変わった3番カレンミルティック先頭に変わる。リードを2馬身取りました。2番手1番ダノンバラード、外からオルフェーブルが動いていきました。その後ろからゴールドシップあるいはウィンバリアション、さあオルフェーブルが先頭に変わって直線に向きました。オルフェーブル先頭、リードを2馬身3馬身取る。ウィンバリアションが2番手上がってくる。ゴールドシップ外からベルトグリーン、さらにはラムイズブッシャが追い込んでくる。抜けた、強い6番オルフェーブル、あっという間にリードを広げました。オルフェーブル圧勝ゴールイン、なんという強さ、全く問題にしませんでした。オルフェーブル完勝、ラストランを見事に飾りました。リードを3馬身キープして2番のビルシーナ先頭を逃げています。そして2番手13番のエピカネイアが差を詰めていきまして、その差は2馬身1馬身半と縮まりました。さらに後続も差を詰めて4番ジェントルドンナラキシス、ゴールドシップが動いていった。ゴールドシップ一気に動いて先団に並びかけていきました。外から動いていきます。連れてウィンバリアションフェノーメノ動いていった。あとはテザワールド、内から1番当選だ。一気に先頭変わって13番のエピカネイア単独先頭、直線コースに向かいます。間からジェントルドンナ、外からナラキシス、さらにはゴールドシップ、大外からウィンバリアション、さらに1番外ジャストウェイも追い込んでくる。エピカネイアが先頭、そして並んでくるジェンティルドンナ、そしてそこからゴールドシップ、ジェンティルドンナ、ゴールドシップ、エクアレイア3頭の争いにトゥザワールドラクシス、さらにはジャストウェイを加わってくるが、ジェンティルドンナがゴール、ジェンティルドンナ最後を飾りました。なんという牝馬、ラストランを見事に勝利を飾りました。G1 7勝目を手にしましたジェンティルドンナ。2度目の3コーナー、まだ北さん悠然と先頭、そして後続の各馬の動きはどうだ。ぴったりマークのシャケトラ、まだステッキは抜かない福永雄一、そして外の方から当選ビクトリー3番手、これは追い出しのタイミング、我慢比べとなるのか。秋田さあ追った北さんブラック、全ての思いを込めて竹豊ステッキ一発二発殺す安藤百円、2番手角田が追い合う、真ん中絞るには外からスマーブリチャード、しかしこれが男の引き際だ。Day and night, wanna be alright, happy.